お疲れ様です。おめでとうございます。ありがとうございます。本当わざわざ山の上まで来てくださって、いや本当すごい場所で、ね、どうですか、ここから見て配信まで結構いろいろトラブルが、うん、本当ちょっとトラブルがあって申し訳ないんですけど、こっちでも一応あの見れるようにしよう。あ、こうやって見れるんだ。はいはい、あ、OK ですかね。よし、ちょっとじゃあ始まります。始めますね。すみません、お待たせして。あ、ありがとうございます。お、すごい見てくださってる、100人以上ありがとうございます。じゃあおなくんの紹介からさせてもらいますね。おなくんは安秀おのっていう名前で、ブランドで、あの、アクセサリーの制作をされたり、あと、九州、福岡の宮若市で、あの、うつしきっていう名前のギャラリーも、あの、開かれて、あの、運営されて表現されてる。本当アクセサリー制作にとどまらず、いろんなことをあの発信してる、小野康秀さんです。で、今回あの私のお店がエンスっていうんですが、5月1日に、和歌山県の紀美野町っていう、本当にあのどちらかというと北部なんですが、紀北の山の上にお店を無事オープンすることができて、そのこけら落としで、私にすごいゆかりのある尊敬する作家の方々、私以外で4名の方に協力していただいて、あの今展示を行っていて、明日であの終わるんですが、なんだか小野くんは本当あのいろんなことに興味があるし、いろんなことを勉強して、本もすごいいろんな本を読まれていて、なんかもっとアクセサリーも素晴らしいんですが、それ以外のことで何かできることがあるんじゃないかなっていう思いが、あの本当にパッて思いついたんですけど、私がそれであのライブ配信しようよってまあ唐突でしたよね、うん、本当唐突に、あの今配信してるんですけど、あのいくつか聞きたいこともあったり、あと募集して聞いてみたいっておっしゃってるフォロワーの方とかの意見も取り入れながらお話できたらなって思うんだけど、なんかまず最初に質問で、今のね日本社会を子どもが生きていく環境として備えた時にどのように感じてますかっていう質問とかいただいたんですけど、小野くんってお子さん多いじゃん、何人だっけ、4人ですね。そう、4人いらっしゃるくて、私はあの子供を産んでないので、なんか説得力持ってお話できないところはあるなって思うんですけど、どうですか？それ、なんか子育ての問題ってすごくデリケートで、自分自身その両親のことも考えたりとか、すごくナイーブな問題だと思うんですよね。で、僕らの時よりも今の子たちの方が選択肢はあると思っていて、例えばなんですけど、あの、シュタイナーだったりとか、その、フリースクールもそうだし、家でもできるし、そういう自由の森だったりとか、なんかこう、いろんな選択肢があるのはあるんですよね。だからなんかその、子供が望めば、その、学習ができる、環境ではあると思うんですよ。昔に比べると、ね、比べてですね、でも親が介入しすぎるパターンっていうのもあって、なるほど。で、僕はなんか学校があんまり好きじゃなかったので、あの子供、今長男坊小学4年生なんですけど、行きたくなかったら行かなくてもいいよとか、なんかそういうふうに言うんですよ。でも彼は小学校の中で友達と遊ぶのがすごい楽しいっていう、だから小学校に行きたいっていう、だからなんかそれを僕がいや、そんな、今学校で教えてくれることなんて何も学ぶことないからって、例えば僕が親として言ったとしたら、彼はその友達と遊びたいっていう時間を、なんていうんですかね、親の僕が言うからいけないっていう風になっちゃうんですよ。それはなんか絶対にしたくなくて。やっぱ親の影響力強いです。絶対あるもんね。だからこそ、その、
子供にはその教養はあんまりしたくないっていうのはずっとあって、行きたいなら行けばいいし、行きたくないと思うんだったら行かなくてもいいと思うっていうのはこう思ってて、でその社会全体で見た時には生きにくさってやっぱりどうしてもあるじゃないですか。それっていうのはどの角度から切り取るかにもよるんですけど、ある角度から切り取ったら何の問題もなくて楽しいことだけでも行くことっていうのもやっぱり切り取り方によっては見えるんですけど、大人が楽しくなかったら楽しくないんですよ。子供っていうのは大人の背中を見て、あ、楽しそうだなって、例えば中学生だったら中学1年生だったら3年生の背中を見たりとか、高校生の背中を見て、あ、こんなかっこいい世界があるんだって、早く大人になりたいなっていうふうに思える、そういう大人が減るのは問題があるなと思ってて、なんか海で漂流物拾いながら、もうこれめっちゃかっこいいじゃんみたいなのは超最高なんですよ。そういうのを子供と一緒になんか共有したいっていうのは、子供だけじゃなくて大人同士でも共有したくて、やっぱりなんか楽しいってやっぱ強いんですよね。それを見せれる社会になりたいんですけど、テレビを消せばなるんですよ。ネットニュースを消せば目の前があるんでなるんですけど、どうしてもある情報っていうところで引っ張られちゃうじゃないですか。そうだね。その世間っていわゆる世の間があるんですよ、世の間に引っ張られすぎてしまって、どうしてもなんかその部分がなんか自分はこっちが楽しいと思ってたのに、世間はいやそうじゃないっていうふうに言ってるとしたら、あ、なんか後ろ髪引かれて、うん、どうだろうみたいな感じになってしまうっていうのが今の風潮なんですよね。特に日本社会っていうのはその風潮がいい意味なんですよ。同調とかなんかそういうのはいい意味では良くなるんですけど、悪い意味で言うとみんながなんかこう距離を取ってしまう、その空気をいい意味で読みすぎてしまうっていうところがあって、それをなんかもったいないなっていう、もっと自分塾じゃないけど、そうやってこう考えれる状態ができれば本当はいいのかなって思ったりすることもあるし、またなんだろうな、とはいえさ、ネットを私たちも使うじゃないですか、使うし情報を仕入れたりももちろんするし、このインスタライブとかもまあそうなんだけど、まあいい部分もあったりするけれど、なんだろうな、そういう働きってやっぱこのネット社会が発達することによって生まれた問題だったりするかもしれないね、確かに。だからまあ私は子供いないですけど、やっぱり小野くんが今言ったみたいに、なんだろうな、楽しそうな大人がいるって子供にとっては、なんか希望に確かになるんだろうなっていうか、自分も確かにそうだったなっていうか、面白そうな大人の人、楽しそうみたいな、まあ大人に限らず、そういうところはあるかもしれないよね、僕らの周りなんか変わった人が多いわかんないですけど、でもあれだよね、なんか自分もそうなんですけど、あんまり大人とも思ってないじゃない、そうですね、むしろなんか申し訳ないなっていう、そうだと思ってると思うけど、別になんか大人だからとか子供だからとかもさ、思ってないと思うんだよね、別になんかそんなに自分もさ、なんだろう、もう今年40前なんですけど、私その時子供の時想像してた大人像とやっぱ全然違ったりするし、そう、どうもっすね、なんかもちろん変わっていってる部分ってあるけれど、根本って意外と変わってなかったりとかする部分も多いから、私はなんかまだ子供を持ってないですけど、なんか大人も子供も一人格として、なんか判断させれるように大人が促したりとか、背中で見せるじゃないけど、そういうことで大人が気持ちよく暮らすってすごいいい影響を与えるのかななんて思ったりするんですけど、親が偉いわけじゃないじゃないですか、でその子供が偉いわけでもないんですけど、それが親だから早く生まれてるから偉いっていうわけじゃないんですよね、だけどその押し付けが結構なんか垣間見えたりとかもするじゃないですか、なんか僕子供に言うんですけど、俺何も分かんないよって、何も知らないよって、で長男10歳になるんですけど、いや
俺父親歴10年だからみたいな、お前が生まれてからしか父親にはなってないから、うん、俺何も知らないよっていうふうにずっと言ってるんですよね、うんうん、だからなんかだからお前が思う面白いだったりとか何か疑問に思うことをお互いにシェアしてくれっていうのは言ってて、うん、で逆になんか学びは多いですよね、うん、今こういうのに興味があるんだとか、うん、そのなんかこうなんだろうなんかこうかじるのが好きな時期とか、そこでなんかテクスチャーとか素材とかをこうあ確かめるのが楽しい時期なんだとかっていうのもなかったりとか、なるほど、それって赤ちゃんの赤ちゃんだったりとかってことね、うん、それはなんかまあ日本社会に言うと大人が楽しくですね、うん、なるほど、うん、なんか私はまだ実感として子供産んでないけど、うん、なんかそうだよねって思いました。なんかやっぱり大人がまず楽しむというか、自分がまず心地よいことだったり、うん、楽しいこと、自分がこうワクワクできることっていうのってなんかやっていくといい波動が伝わる、うん、伝わるっていうか、なんか自分を押し殺して子供のためにこうしなきゃっていうのも、うん、あの大人も人間だからさ、うん、なんかあのしんどくなってきちゃうのかな、うん、なんて想像で しかないんですけど、私はだから小野くんところもさ、あの小野くんが まず楽しいと思うことをさ、うん、見せてるっていうか、もう本当に家と仕事場って本当にもうすぐそうですね、ドア開けたらそうで、いろんな大人がこう出入りするじゃない、小野くんのとこ、私とかも行かせてもらってるけれど、そこで図式で扱われてる作家さんとかもいらっしゃると思うから、まあ、そういういろんな面白い大人の姿を見せるっていうのって子供にとっても何か言葉以上に伝えれることってあるのかもしれないですね、うんうん、だからそういう仲間をさ、面白い仲間を作るにはまずさ、作るっていうか自然と集まるにはまず自分が、うん、そうですねっていうことですよね、うん、それがやっぱり一番だと思ってて、うんうんうん、そう、私もそこはなんか共感ってほど子供がいないからあれだけど、そうできたら、まあ自分の楽しいと思うことをし続けて、大変だったりも経験してっていうのをやるしかないかなって思います。この空間もなんかすごい多様性のあることをやりたいなみたいなのがすごくあって、もともとジャンルとかに固執してやるのが私はあんまり私にはハマらないところがあって、うん、アクセサリーならアクセサリー作家とか、うん、そういうことじゃなくて、うん、なんかたまにこう染めをやったりとか、アクセサリーを作ってたりとか、まあ歌を声を使ったりすると、うん、なんかいろんなことをしてすごいですねみたいに言っていただくことあるんですけど、うん、なんか私の中では結局一つのことをしてるっていう認識、そうそう、人間可愛いありさっていうものを全部出してるだけっていうだけなんですね、うん、でできないことの方が多いしね、うん、なんか小野くんもそうだと思うんだけど、結果人間としてるっていう、そう、なんかこの世界でできないことの方が圧倒的に多いんじゃん、うん、でもできることはさ、うん、一生懸命精一杯できることをやりたいって思ったりするんだよね、そう、それでなんかだからこそなんか自分の空間ではジャンルも絞ることもなく、うん、まあ、もちろん私のこう体が動いたり心が動くことをやりたいっていうのはじゃないと人の心を動かせないかなって思ってるんで、うん、そういうことをやりたいっていうのはあるんですけど、うん、なんかなんだろうな、小野くんはその多様性のことに関してとかどう思ってるかとか、うん、まあ、またなんか山をさ最近さ、はいはいはい、譲ってもらったって言ってたじゃない、うんうん、でなんかその話も、まあ、ちょこっと聞いたけど、うん、なんかそこでなんだろうな、どんなことをこれからやっていこうって思ってるのかなとか、うん、ちょっと聞いて、うん、多様性から地図付きみたいな感じになっちゃったんだけど聞いてみたくて、そのなんかこうみんながみんな同じことをやりなさいっていうのは、うん、それは多様性とは真逆じゃないですか、うん、でなんか
多様性っていうのをどこまでを多様性と呼ぶのかっていうところって難しくて、今なんかダイバーシティとかってよく言うじゃないですか、うん、その人種の違いだったり宗教の違いとか、そのそういういろんな違いを受け入れて一つのところのそのコミュニティだったりとかでどういうふうに議論するかっていう、相手のいいなと思ってる尊重してる部分をその どれぐらいまで汲み取った上でこっちは受け取れるかっていうところって難しくて、でもダイバーシティって言いながらもすごく画一的な、なんていうんですかね、その平均の中だけで収まったそのダイバーシティになってて、日本人は日本の文化をどこまでまず知ってるかっていうところで、その自国の歴史っていうところだったりとか文脈だったりとかっていうのを踏まえた上で、自分の国ってこんだけいいんだよっていうふうに伝えれたら、他の国の人たちと混じった時にダイバーシティってすごい発揮できると思うんですよ。でも自分たちの歴史がまず踏まえられてないとし、例えばしたらどうなるのかなっていうところはなんか難しいですよね。深い意味でなんかその相手の気持ちに立つっていうところがどこまで汲み取れるかって難しいじゃないですか。分かりやすい例で言うと、まあ、例えば両親が亡くなったことがない人だったら両親が亡くなる気持ちがもしかしたら分かんないかもしれないだったりとか、相手の気持ちを汲み取るっていうところっていうのは同じように、ああ分かるよっていうところをこうどれだけ噛み砕いた上で自分の中で落とし込めるかって結構大事だと思う、僕は思って、なんかその部分のみんなどれぐらいまで踏まえた上で分かれるかって分かり合えるかっていうところが、今のままだったら確率的になっちゃうんじゃないかなと思ってて、それはなんでかというと、そのモノカルチャーとか、そのどうしても分かりやすいものだったりとか単一的なものだったりとか、なんかそういうものが重視されてしまうじゃないですか。異質なものは排除されがちな、そういう風潮っていうのがどうしても見え隠れするので、そこからこうもし飛び出たら叩かれるとか、なんですかね。なんかそういうのがなんか僕はちょっと感じてしまってて、それがその多様性とは真逆じゃないですか。どうしてもなんかその均一化っていうところで、なんかそっちに行くのはもったいない。から本当の意味で多様化っていうのは相手をどれだけ受け入れられるかっていう、そのなんか受け入れる力っていうのは本当に大事だと思うんですよね。それをまるっと自分の生活に落とし込めるかっていうと、やっぱ人それぞれ違うから無理だと思うんだけど、ただなんか尊重することとか、そういうのもあるんだねって受け入れることってもう少しできる気がするよね。そうですね。なんかそれで言うと人間の心理でマウンティングになっちゃうんですよ。いや自分の方がとか、なんかこう自分の方が知ってるしだったりとか、自分の方がやってるしだったりとか、それって結構いらないことじゃないですか。でも相手を受け入れるっていうのは、あそうだよねっていうところで、別に自分がその人に勝たなくていいのにいいんですけど、でもなんかこうどうしてもなんかあるじゃないですか、心理の中で嫉妬だったりとか妬みだったりとか、なんかそういうものが間に挟んでしまうと、純粋に、あ、これいいな。じゃあ、アリサさんのお店めっちゃいいっすね。みたいな。で、僕もお店やってるじゃないですか。あ、アリサさんこんなかっこいいお店作って悔しいっていう風になったら、純粋じゃなくなるじゃないですか。で、それは多様性の排除になると思うんですよね。だからなんかそうじゃなくて、みんなが、こういう良さがあるんだ。で、うちにはこういう良さがあるよ。で、こっちにはこういう良さがあるよっていうのの、良さの高め合いがあればいいはずなのに、なんでか知らないんですけど、あ、いい、あ、ここすごいな、あ、なんかちょっと悔しいみたいな感じになるのは違うなと思ってて、それは多様性と真逆になるんですよ。そうだね。でもなんかそれって、まあ私の今思ったことなんですけど、やっぱり満たされてない人が多いのかなって思ったりするんですよ。なるほど、はいはいはい。なんかね、自分の気持ちが満ちてたらさ、ベクトルってそんなに外に向かないっていうか、向きすぎないというか、ベクトルが外に向くことが悪いわけじゃないんですけど、なんだろうな、向きすぎちゃってさ、比べてそういうことに陥るのかなっていう感じもしていて、そこがもう少し自分はこうしてやって生きていこうとか、それをこう満たすことを自分でやっていく方向に向いていれば、意外となんか自分のことを満たしてるから、人が頑張ってることとかさ、なんか思いついたこともすごいなって思えたり、自分にはないし、また違うけれど、
それはそれで素晴らしいなって、なんか思えたりするのかなとかって思ったりもするんですけど、どう思います、いや、その通りだと思います。だからなんか比較が始まる時点で違うんですよね。この人はこの人でいい、自分は自分なんですけど、この人の持ってるこれがいいになると比較になるじゃないですか。そのなんか隣の芝生が青い理論っていうのは、なんかもう比較しかないんですよね。でも比べなくていいじゃないですか。この良さがあってこの良さもある、この良さもあってこの良さもあるっていう、その異質を受け入れるっていうところの違いを尊重し合えばいいだけの話なのに、違いを羨ましがるっていうところが比較になるっていうところが、やっぱりなんか僕はそこじゃないよなっていうのはやっぱり思ってて、今有沙さんの言ったことも本当にその通りだと思いますね。なんかやっぱだから満たされてない人が多いのかな、自分の心の、あの声に耳を傾けれてない方が、もしかしたら、もしそういう症状が起きてるんだとしたら、そういう方も多いのかなとかって感じるんですけど、まあでもなんだろうな、まあ今言ってる、私たちが言ってることが全てじゃないとも思いつつ、なんかもう少しこう内なる自分の心に耳を傾けて、自分のことを大切に、あのできれば、あの人のことも思えるよっていう、っていうことだったりするのかな。そうですね、って思ったりします。僕もそうですね。なんかまずはだから、さっきもね、お子さんの時も話したけど、まずは自分が楽しむこと、自分が満たされること、でそれでいて初めて人に何かをシェアできたりとか、伝えることができた時に、なんかすごく気持ちいい流れの中で、伝えれていって受け取ってくださる方が増えればすごく嬉しいですよね。なんかそれって作品もそうだったりするじゃないですか。そうですね。なんかまず私も小野くんもさ、身につけるもの作ってるから、私は結構あのこういうことをすごい考えるというか、まあ意識してできるだけそういうマインドでありたいとかっていうのをすごい意識してる方なんですけど、やっぱ身につけるものだったりするから、いい波動の人間が作ったものをやっぱり身につけた人って気持ちいいって思ってくれるんじゃないかなみたいな思ったりすることがあって、そうだからまずは自分のマインドを気持ちいい状態にするってすごい大事なのかなって、そうですね。小野くん、あのなんだろうな、山を最近譲り受けて、あのこの間行った時も案内してくださったと思うんですけど、なんか子供と大人が一緒になって何かできないかみたいな話をちょこっとだけ聞いたと思うんだけど、なんか山でこれからどんなことをしていこうって思ってるんですか？まあ、そのなんか本当に循環を伝えたいなと思ってて、僕らもまだそれが分かってるわけじゃないので、なんかこう今譲り受けた山も杉が多いんですよ、植林されて、でそうじゃなくて、それこそその多様性っていうところで、そのいろんな木を植えながらどういうふうにこう育っていくかだったりとか、なんかそういうのも自分たちもその実験をしながらですね、ランドスケープっていう観点からどういうふうにできるかっていうのとか、その子どもにはその僕ナチュラルアーキテクチャーが好きで、その自然物だけで作って何をできるかっていうところを、それをなんかこう子供たちと一緒に作ってみたいなとか、なんかインドネシアとかで竹だけでできてる学校とかあるじゃないですか。ああいうのだったりとか、なんか、もう本当にそういうものを作ってみたいっていうところとか、本当にツリーハウスだったりとか、なんか一緒に秘密基地を作りたいですね、子供たちと。なんかその感覚で、じゃあどうやってやるよっていうのを子どもたちと話しながら、じゃあ木をこれぐらい切って、じゃあこことここで紐で結んでとかっていうところからでもいいし、本格的にプロの方を呼んで、でこういうふうに作るんだよでもいいし、まあその観点は今ちょっと悩んでるところではあるんですけど、なんか自然ともっと触れ合いたいっていうのは、テクノロジー僕嫌いじゃないので、そのテクノロジーと触れれば触れるほど自然っていうものともっと触れたいなっていうところがあって、このなんか極にいたいんですよね。なんか両方ちゃんと体験したいってことだよね。もう本当に自分の体を通して、なるほど。なんかやっぱり
あのどう考えても原始の暮らしってもう無理じゃないですか。うん、そうですね、うん。なんか縄文時代はすごい僕理想なんですけど、うん、縄文時代にテクノロジーを入れてどういうふうに生活するかっていうのが今の、うん、考えてるところではありますね。なりわいはもちろん私も含めて、うん、あの特殊っていうか、うん、まあ少数派だと思うんだけど、すごくこうなんていうんですかね、どっちも。ここに固執しずにどっちもちゃんとこうなんだろうな、勉強しようとするし、あのどっちもこう踏まえた上で、アクセサリーもそうだと思うんだけど、なんか私とか結構偏りがちな部分があったりするんですけど、小野くんはなんかこうどうやったら自分の、まあ、感性だったりセンスをもちろん発揮されてるけれど、ちゃんとこう使いやすさだったりとかさ、そういうことも割と考えてる方やなって私はまあ感じてたりするんですけど、なんか全てにつながってるなと思って、まあそういうことを両方体験してみた上で、あの自分は何を選ぶかっていうことを、あのなんだろうな、選び取ってるのかなっていう感じがするんですけど、やっぱなんか情、それこそあのやっぱ情報だけじゃなくて、あの自分の体だったりを使って体験してみるってやっぱりすごい大事ですよね。そうですね、うん、なんか頭でっかちが多いんですよね。それこそやっぱ情報過多っていうのが影響してるのかな。そうですね、スマホっていうのがその脳の放出系のなんかこう、うん、いろんなその物質との相性が良すぎるんですよ、うん、だからなんかもうみんなこれが気になっちゃうんですよね、うん、だからなんかそれじゃなくてもうちょっとそこから一歩離れた上で、むしろ一歩置いた上でフィジカルとしてどう感じるかっていうところはなんか大事にしていきたいなっていうのはずっとあって、うんうん、でもそれこそ山でそうやって体を動かして体感する大人と子供が一緒に、あの大人と子供っていうものもないところですごくこうフラットな中で何かを一緒に作ったりだとかってなんか、あの体で体感するじゃないけど、うん、体で理解するっていう上ではすごく優れてる方法かもしれないですね、うんうん、まあ、私旦那にも小野くんに聞きたいことなんかないとかって言って、うん、まあ、翔達くんが山で何するんだろうねみたいな、うん、まあ、寺子屋っすね、うん、一番はその教育に一番興味があるので。いや、なんかさ学校嫌いだったって言うけど、うん、小野くんってとっても勉強好きだもんね。そうですね、うん、そうそう、やっぱなんかだから学び方の何かが変わるとすごい興味持つ子とかいそうですよね。その今学校っていう形で、あのなかなかこう勉強に向かない子でも、はいはいはい、何かをちょっと視点を変えるだけでこうやってさ、あんまり真面目な子じゃなかったとかっておっしゃってたし、学校もあんまり好きじゃなかったって言ってたけれど、すごくこう自分の興味にヒットする何かと出会えたり、視点をちょっと変えるだけで、うん、もしかしたらすごく何かにヒットする子供だったり、うん、たくさんあると思いますね。一、うん、人に対して30人は多いです、うん、学校で、うん、まあそうだよね、人に対して人間だもんね、まあ、本当に一つの手の中で収まる数じゃないと見れないですね、うん、その人たち、その子たちの個性までは把握できないんですよね、うん、だからなんか本当だったらもう 5,6 人ぐらいでもいいぐらいなんですよ、教育にかけるっていう風になるんであれば、うん、なんかそれをなんかその専門性をどこまで見るかにもなってくるので、でも一人に対して30人がこう書いてっていうのだったらやっぱり難しいですよね、うん、そうですよね。その辺においてはなんかあまりこう自分たちが教育の現場で働いてるわけじゃないので、いや本当に僕もまあそうですもん、うん、だからなんか自分が受けてきて、何でもそうなんですけど、僕はなんか自分が受けて嫌だったっていうことを人にしたくないなっていうのがあって、わ、うんうんうん、かります。もう、うん、教育とかそういう何でもそうじゃないですか、お店でもそうですし、うん、なんかそれだけですよね。でもまあさ、そのいわゆる大シェアを占めてる教育現場に私たちは携わってはいないけれど、うん、まあ、自分たちができることでそうやって、うん、なんだろうな、あの発信することだったりとかはきっとできるし、うん、やこれからもされていくだろうから、なんかまあ皆さん移し気のこれからね、あの山も
山でどんなことが発信されるのかね、楽しみですけどね。すごい広いからやる、何だってできそうな感じしますよね。受け入れ口としては山ってすごい広いから。そうですね、そうだね。じゃあその流れで、まあ、小野くんアクセサリーも作られてるけど、写しきっていうギャラリーも運営されてるじゃないですか。それで、まあ、小野くんと写しきってとってもイコールだと思うんですけど、まあ、そこで今もうすでに発信されてるし表現されてると思うんですけど、まあ私ももうできた時から、できる前から小野くんと出会ってるので、できた時からまあ関わりはあるんですが、まあ、その時からもちろん表現したいことだったりをされてきてると思うんですけど、まあ、今一度なんか言葉でここでもなんか喋ってほしいっていうか教えてほしいなって思ってて、まあ、一番は本当に高め合う社会を作りたいなっていう、まあ、ちっちゃいところでよくて、自分たちの関係する人たちを高めれることがずっとしたくて、それは作家さんもそうだし来てくれる方もそうだし、その人たちの経済圏をこう少しでも高められる、まあ、イメージだったりとか何でもいいんですけど、なんか、まあ、そこっすね。それだけしか考えてないぐらいですね。自分たちなんてどうでもよくて、その関わる人たちをどれだけこうフックアップできるか。僕ヒップホップが好きなんで、もうマジでフックアップしたいんですよ。で、フックアップされてこなかったタイプなんで、もうこいつ生意気だよみたいな感じだったんで、だからこそその部分で言うと、みんななんか若い人たちって可能性しかないんですよね。でも可能性を潰される環境にいると、そのなんか才能だったりとかそういう目を潰されてしまうのがもったいないとしか考えれ、もったいないんですよ本当に。だからなんかその人たちをもっと、いやいいよそのまま伸ばしなみたいな感じの環境を作っていきたいなっていうのを思ってて、それはなんか本当に関わる人みんなのですね。だからなんか本当にそれしかない、考えてないですよ ね。でもなんかそこが小野くんっぽいっていうかなんか ボスいや、まあ、気質なんだよね、ま、でブルーハーブですよ本当に。ボスイズムなんですよ。ヒップホップがすごい好きなんですよね、小野くん。ヒップホップっていうよりもボスのリリックスね。あ、ボスだけなの？いやいやいや、もうみんな刺さるんですよ。でも刺さる人は刺さる、刺さるのは刺さりますね。それはなんかこう別にヒップホップにも限らずに、いいリリックに合うと思う。なるほど、ちょっと体が動いちゃう。そうですね、衝動っすよね。そうですね、まあ、何でも表現ってなんだろう、理屈とか抜きにして体を動かせればそれが本物ですもんね。僕は本当になんか純粋芸術ってそこにあると思うんですよね。なんか現代アートとかになるとどうしても資本が絡んでくるじゃないですか。そうじゃなくて、もっと美しいその美学の方で言うと純粋表現だと思ってて、めっちゃわかります。なんかそれだけを追求したいなっていうのは、ずっとあって同感です。なんか理屈とか抜きにして、本当にこう体だったり心が動くことを、が本物だなって私も思ってるんで、これいいよねとか、それでいいと思う。なんか別にすごい詳しくなくても、誰が見てもその人の心が動けばそれは本物だから、なんかそういうのが本当に美しいんじゃないかなって、私は信じてるし、そういうことができたらいいなって思ってるんですけど、本当にそこは同じく、私もヒップホップ好きですよ。ヒップホップ好きのなんかなんかね、こういう雰囲気でいるとそんな音楽聴いてなさそうって思われる。そう、コンビニとか行ってなさそうとか、行きますよ、ね、なんかこう、行きますよ。そうそう、なんか、なんか居合くんともそういう話してたんだけど、まあ居合くんとはヒップホップの話はしてないんだけど、居合くんのお宅にも取材させてもらった時に、彼みたいにさ一点物のお洋服を作ってると、なん自然婦じゃないと着ないですよね、みたいなのとかあるみたいで、でもなんか彼は別に大量生産でお洋服作ってる方々とかも全然否定してないし、なんかそういう方がいるからこそ自分のものづくりがあったりすることもあるなって考えていて、そうそう、なんか
そういうイメージって結構あって、なんか、うん、本当になんかそのイメージって難しいじゃないですか。うん、なんかそれを作られるのも作ってる本人じゃないんですよ。絶対に、うん、対その外から見たイメージになっちゃうので、その外から持つイメージをどうやって崩せるかっていうのは難しいんですよね。うん、でもこのライブ配信でね、ちょっと崩れたらいいですよね。まあこんなふざけたこと言ってて、ね、いやもう本当にもう自由をどう書き換えるかっていうのは難しい問題なんですけど、うん、なんかこうやっぱ楽しいを大事に しないと、その根幹はやっぱりそこじゃないですか。別に僕らってお金を稼ぐことが何だろう目的でもないし、自分が納得したものを作りたいが強くないですか。まあ、それで結果人が喜んでくれて、ああそうそうそう、もうそれがなんかいただけたらなんてありがたいことなんだ、うん、もうなんかそれの循環だけでいいと思ってて、うん、でもなんかこうみんな今の世の中、いや世の中って言ったらくくりがでかいんであれですけど、そのなんかもう効率化、効率主義で結果だけっていう風になると、そのなんかこう、本当だったら遠回りしたからこそ見える景色ってあるんですよね。うん、絶対にその人が遠回りしたからこそ見えた景色っていう、最短距離だけが全てじゃないよっていうのは、もう本当に全部において言いたいですね。うんうんうん、もうなんかみんな遠回りを悪いとするじゃないですか。僕ももう何年もくすぶってくすぶってくすぶって出た目って最高に綺麗だと思うんですよね。くすぶってたんですか。いや超くすぶってました。いや本当っすよ、もうやばかったっすね。今日ねちょうど来てくれた方の質問で、でも中にはあの見てくれてる方で職人さんの道に進みたいって思ってる方とかもいるだろうし、うん、ちょっとまあお話聞いてみたいなと思って質問、これいただいた質問ですけど、はじめまして、僕は写真現像師になりたいのですが、職人さんの未来ってどうなると思いますかっていう質問をいただいたんですけど、うん、どう思います。今日来てくださった、うん、本人にも話して、ね、来てくださってたけど、もう本当に職人には明るい未来しかないんですよ。うんうん、っていうのは何でかっていうと、もともと職人っていうところは産地があって、その産地にいる人たちが同じようにその産地のなんていうんですかね、有田焼だったら有田焼っていうそのブランドを作り上げてきてたんですけど、それが今の時代っていうのは個人になってるんですよ。だから産地じゃなくて個人の時代になってて、個人の名前で作るものっていうところで人は見受け、なんかこう受け入れるっていうような時代になってると思っていて、でそれで言うと職人っていうところは個人に帰結するんであればずっと残り続けていくんですよ。特にそのすごくなんていうんですかね、デジタルが横行したらアナログっていうのが引き立つじゃないですか、うんうんうん、でアナログの中で特化すれば、そこに対して、うん、あこの人と一緒にこの人に現像してもらいたいになるので、うんうん、絶対になんかそれは生き延びるんですよ。でも中途半端が一番ダメですね。なんかこう、あいいのかな、デジタルもこうだけどじゃなくて、もうそこに行き切った表現っていうところで、うん、この人にしか出せない色とかっていうのがこう出せるのであれば、うん、いやもう最高だと思いますね。だから僕はなんかいろんな作り手のその表現っていうところの職人の行き着いた先っていうところの技術は可能性しかないと思ってますね。うん、やっぱでも突っ切ることっていうか、うん、いや超大事ですよね。行き切ることって、うん、なんか意外と広がりますよね。うん、うん、なんかこうもちろんこうなんだろうな、不安、今から今日来た方もすごい若くて大学生だったから、ね、多分進路とかいろいろ考える時期だったんだと思うんですけど、うん、なんかその思いが本物だったら何かしら形にできる気がしますよね、うん、どんな分野だったりとかどんな職業でも、うん、まあもちろんなんだろうな、出会いだったりとか、うん、なんかすごいいい、本当に可能性しかないですよね、うんうん、出会いだったりとかでね、うん、すごいまあ、でも自分の志が本物で強く動いていれば、うん、いい出会いにねこう、うん、さっき言ってたフックアップじゃないけど、うん、もう本当に出会うことってあるだろうしね、うんうん、だから好きってすごい強いってそういうことなんですよ ね、 すねきっとね、うん、なんか私も
同じく職人さんの未来って全然明るいんじゃないかなって、超わかりますよね、私も思ってたりします、うん、であとこれね、彩香ちゃんがね今日手伝ってくれてる、はいはい、あの私のエンス の, あの写真とかもフィルムで撮ってくれたあの26歳の若い女子が質問くれたんですけど、あの小野くんが これまで生きてきて、あの糧になっている景色とか言葉なんかっていうのはありますか、うん、日々にそれがどのようにね関わっていると感じるか、そういったものってありますか。あります、めちゃくちゃあって、うん、僕はメメントモリっていう言葉がずっとあって、うん、結構早いな、まあ藤原慎也さんのそのメメントモリっていう本があるんですけど、その人間の死体が犬に食べられてるんですよ、うん、でそのなんか今日死ぬ明日死ぬ死っていうところが今の現代ってどっか遠い気がしていて、うん、僕はなんかもう常にいつ死ぬか分かんないっていうのをずっと常に自分は思っているんですよね、うん、そのなんかこう死を思うっていう、うん、いつ死ぬか分かんないのに、うん、いつでも生きながらえてると思ってる自分っていうのは違うなと思っていて、うん、だから明日死んでもいいように今日を生きたいっていうのが全てにおいての結構根源にある気がしてて、うん、その言葉は、うん、そうですね、禅の言葉とかもそうですし、スティーブ・ジョブズだったりとか、うん、その鏡を見てその自分が本当にやりたいかどうかっていうようなところもつながってきてはくるとは思うんですけど、うん、本当にメメントモリですね、うんうん、なるほど。でも本当に小野くんは何だろうな、そのそういう生と死が意外と私も含めてそうなんですけど、まあ、私は父親を亡くしてるんで、うん、まあ、身近な人の死って直面はしてるんですけど、うん、それでも明日私が死ぬって本当に思ってなかったりするところってやっぱりあって、うん、だけどやっぱり身近な人の死に触れたり体験することってやっぱりそういうものが近くにこう感じたりするじゃないですか、うん、きっとそういう体験されてると思うんですけど、うん、終わりがあるからこそ生きていけることだったり、うん、あの忘れていけることだったりとかってあると思うんですけど、うん、まあ、彩香ちゃんそういうことですもう本当にそれしかなくて、うん、一番の根底に刻んでるのはもう本当にもう死を思うしかないなっていう、うん、その死を思うから逆算した時に生が輝くっていうところがあって、今っていうところが、うん、その本当に何をやるかっていうところでブレなくなるっていうのもあるんですよね。そうですって。うん。そうですって。そう、あのでも本当あの今しか生きれないから、うん、なんか今ってすぐ過去になるから、私もなんかこうなんていうんですか、今を生きようっていうのはすごい常に作品作る上でもそうなんですけど。うん、まあ、もちろん過去のあれを求める人っていらっしゃるんですね、あの小野くんもあると思うんですけど、なんか作家って人間が物を作ってるから機械じゃないから、やっぱ生きてる人間がやってることなんで、やっぱり今しか生きれないじゃない、なんか過去の思い出だったり過去からつながってる今ってあると思うんですけど、結局生きてるのって今だから、なんかその今を表現することが一番なんか嘘がないなって自分の中で思ったりしていて、うん、なんか人間ってやっぱり生きてると移ろぐことってあるじゃないですか、うん、それこそ10年前だったらこう思ってたけど、うん、今はこうだったりとか、うん、なんかいろんな人に出会ったり影響を受けたり、うん、まあ生きていく中でこういう意見もあるなだったりさ、そういうことでちょっとずつあの悪い意味じゃなく揺らぐことって絶対にあると思うんですね、うん、これって決めつけないっていうか、うん、でそこになんかとっても柔軟に純粋に今を生きて表現することってなんかすごい美しいんじゃないかなって思ったりしていて、うん、まあ嘘がないし、うんうん、そういうことは私もすごいあの常々思ってるんですけど、うん、なんか揺らぎまくっていいと思うんですよね、うん、決めるっていうところは固定点にどうしてもなりかねないので、うん、でなんかその昨日言ってることと違うじゃんっていうことも、でもその人にとってはすごい何かあった衝撃的な何かが昨日あったのかもしれないっていうふうに考えたら、
っぱりなんか変わることって素晴らしいことだと思うんですよね。うんうんうん、まあ違う価値観が入ってきたりとか、うんうん、あこんな面白いっていう風になれるので、うん、そういうことってやっぱ生きて、うん、生きる年数が経てば経つほど増えていくんじゃないかなって思ったりするんですけど、うんまあ、それによってね多様性を受け入れられるような心の、うん、なんていうんですかキャパじゃないけど、うん、が増やせたらそれはそれで成長なのかな。そうですね、心の器が少しずつちょっとずつね、うん、全然大きいと思ってないんだけど、うん、おちょこっすね。言ってもねやっぱり、うん、あのすごい山の上でひっそり暮らしてるから仙人みたいな暮らしですよね、うん、なんか偏った暮らししてるなって理解してはいるんですけど、でもまあなんかこうやってありがたいことにいろんなところからいろんな生き方であのその人を生きてる方とあのお話しする機会がいただけて、あのそれはなんかでも本当なんですか情報社会で良かったりするところだったりもしませんか。これもありなんだっていうふうになんか思ってもらえるのは一個ありですよ ね、うん、ね。まあなんかどうでした今日お話。この時間は本当に楽しくて大丈夫でしたか。スナックありさ最高っすよ。じゃあ、 あの乾杯で終わろうか。まあこういう終わり方で今日はありがとうございました。楽しんでじゃあ皆さん良い夜をありがとうございます。さよなら。